そりゃ息しなかったら死んでるでしょう。いや、切なケースですよ。息してる。まあ誰がしもが息してるわなって話である。次どこへ行けばいいんだろう。もうどの部屋も回ったような気がするし、上にも行けんのだろう。そっちにはもう行けないよ。分かっとるわ。何回も言うな。ここも何もなしだろ。ここ結局入った意味あるんだろうかって感じだったんだよな。で、非常階段。じゃあどこなんだろう。もう行く？え、出れるん？てか開いとん。いや、ちょっと待って、いきなり言われても、ちょっと待って、お兄さんやで。もう2700できる。2700じゃないわ。8.6 秒パーツが。別じゃそれ。別のやお笑い芸人じゃそれは。いけるんじゃ。もう出れるようになっとんじゃ。大丈夫。何が大丈夫か分からんけどさ。今ならきっと向こうに行けるはず。君が望んだ先へ思い切って進んでごらん。はい、了解っす、ノア先輩。ノアパイセン。行く。レイタ君は外に出る。なんかノア君、寂しそうやな。結局この学校は何だったんだろうな。多分現実世界じゃないってことは確かないけどさ、結局何の世界かっつったら分からんところだった。もしもピアノが弾けたなら。え、何？どうしたのじゃないよ。俺ちょっとネタやろうと思ってさ、ピアノを弾き、もしもピアノがってか言おうとしたのに、言ったのにさ、いきなりどうしたの言われたもん。え、なんなん？いきなり歌い出してどうしたのって意味なん？ほっとけ。あ、なにこれ？あれが欲しいの？そう。じゃあ、誕生日に買ってあげるね。なんこれ？レイタ、あなたすごいわ。もうこんなに上達するなんて。賞をもらうのもこれで何回目かしら？友達にもたくさん褒めてもらった？そう。よかったね。あ、なにこれ？レイタくんの過去か？これお母さんでレイタくんピアノやりよったってこと？さすが。さすが、天才。天才。ねえ、あの曲弾いて。次はこれ、これだよ。弾いてる？ねえ、聞いてるったら。君だよ、君なんだよ、教えてくれた。ちょっと、4月は君の嘘的な感じのシーンが見えたな。プリン出てきているランプ。ってことは過去、今の感じ見たら、レイダ君天才呼ばれるんが嫌で、なんかあったみたいな感じなんやな。タキシードが無造作にかかっている、クマのぬいぐるみ。焼きたてのパンのような匂い。クマとは、クマとかぬいぐるみとかには触れんかったんや。空っぽ。ね、テレビ。チョコレートでできているテレビ。何も映らない。チョコレートでできてんの。最近の洋菓子、チョコレート洋菓子。洋菓子の技術すげえな。とうとう、もう頑張れば、チョコでできた、てかお菓子でできた家作れるんじゃないだろうか。これお菓子の家だね、多分。もしかしたらここ、お菓子の家かね。ふわふわのスポンジ、とても甘い匂いがするって。スポンジでベッド作っちゃったよ。これやってよう見たらロールケーキじゃない？スポンジケーキでできているソファー。座ったらブヨンブヨンなるけどさ、お尻にクリームつくからな。そんなん添えたくないな、俺は。ビスケットのテーブル。ちょっと物を置いただけでちょっと崩れたりするんだろう。どうやら望んだ通りの夢を見る方法があるらしい。だからせめて夢の中くらいは望み通りに。レイダ君甘党なんじゃ。レイダ君結構甘党なんじゃ。なるほどな。戻りたい。あの頃は欲張りだっただけだ。あんな幸せな日常はめったに手に入らないんだ。おう、そりゃ天才呼ばれとんやけどさ、俺やって天才って呼ばれたいのにな。お家がお菓子でできていたらいいのに。お前の願いか。これお前の願いか。レイダ君じゃないか。まあレイダ君どっちかって言ったらブラックコーヒーとか飲みそうなタイプやもんな、見た目的に。お前はなんだ。
サンタさんが毎日たくさんプレゼントをくれたらいいのに。そのサンタさんさ、サンタさんというよりかさ、下僕じゃないのか。わー、プレゼントめっちゃくれた、俺にくれた。最後アイテムだったシュークリーム、夢の薬、夢の薬。危ない匂いがプンプンするぞサンタさん。お前裏で闇取引とか超タイプの人間じゃないんか。サンタさん、戦闘不能から再開させる。戦闘不能から再開させるってどういうこと？復活させるとかじゃない？ちょっと言い方が違うだけで復活と一緒なんかな。不思議なマント、なんだそれ、なんだそれ不思議なマント。ヒラリマント的な感じ、ドラえもんのヒラリマント的な感じなの。一部状態耐性、装備品か。補助じゃ。クリティカル上昇と、敵がどんなん出てくるかなって考えたら、状態異常耐性ついちゃった方がいいんかもしれんな。てか、攻撃上がりよる？攻撃力とかも上がるんか、これ。じゃあ、こっちにつけといた方がいいわな。再起間髪、落下聖水。ああ、能力が変わるってやつだったっけな。で、これ、解放の水。スピリチュアルやね。スピリチュアルやね。解放の水やって。一部状態回復。ああ、状態以上に耐性がつく装備つけたら瞬間出てくる。やめてほしいな。小さな鍵盤。あ、これは重要アイテム的なやつかな。どれ？あ、これか。ピアノの鍵盤？あれ？いつまで2つも手に入れとったん？え、これで2つ手に入ったんかな？え？わからん。鍵盤集めるゲームになってきたんかな、これ。空からジュースが降ってきたらいいのに。いや、俺は女の子が降ってきたらいいと思うんやけどな。空から親方、それから女の子がって感じでさ。この地平線、タイミングよく雨降ってくるな。俺が歌い始めてすぐに雨降ってくるな、ちょっと。本当にジブリっぽくなってきたじゃないか。甘い。何に対して甘いって言ったんだ。進め僕らん、なんこれ、なんか集会行われてる。え、なんだこれは。直撃の相馬のなんつうか、第何席みたいな感じのがパーティーなのが。あんま直撃の相馬のことをあんま覚えてないのに言うもどうかなと思うけど、みんな消えてしまえばいいのに。あー、戦いなん、いきなり戦い来るんですか。冬打ちっすね。あー、ボールが下げたろ。不協和音って、そういう意味の不協和音だったんだ。体の細胞が不協和音を起こしてボールが下がる的な感じでいいかな。敵攻力少ない。あれ、なんか2回攻撃してきよった。何それずるい。不協和音を起こしたのはお前の細胞な。よし、1回避けてからの。攻力やたら相手バラバラやな。通常攻撃この分だったらちゃうわ。ブレイカーは使うのかい。ブレイカー使ったら多分もう、あ、通常攻撃でもいけたわ。タルト、本当レイタクは甘党だな。あー、本当に全員消えた。わ、本当に全員消えた。つかさ、7人全員がトマト踏んづけていくってどういうことよ。お前ら、食撃の相馬に出てくるやつとかそういうんじゃないんか。あ、待てよ。上か？上、行き止まりっぽく見えたけど、行き止まりじゃなかったか？ああ、行き止まりじゃないわ、普通に。行き止まりっていう固定概念がお前にとったらいつの間にか。ようこそ、君の望んだ世界へ。おめでとう、やっとここに来れたね。わ。夢の世界にようこそって。ダイダキ様は、これまでの黒いやつとは全然違うのが出てきたね。なんだお前は。また、カゲロウプロジェクト的なやつが出てきた。おや？こんにちは。いえ、ここでは、はじめましてですね。ああ、僕ですか？僕は、イースと言います。イリス。イリスマキナとかそういうんじゃない？え、マキナとか、え、グリザイアの果実的な話じゃない？あなたはレイタさんですか？
それはそうと。お前、レイタさんですかって確かめたんです。すぐに、それはそうとってなんか失礼ちゃうか、お前。少し青ざめてますけど、何かありましたか？いやさ、いやなんかさ、いろいろ気違いなやつに会ったりさ、プレゼントをもらえたりさ、なんか衝撃の相馬みたいな感じになってさ、なんかよくわからんのよな、ここどこなん？知らん？まあいいです、よくないな。今の聞いて、まあいいですって言えるのがすごいな、お前。一体こんなところで何よ？だからさ、こんなところで何よ？以前にさ、ここがどこか知りたいんだがね。え？夢から目覚める？それ本気で言ってるんですか？目覚めない夢はないって誰かが言おったような気がするんぞ。僕は夢の住人なので、あいにくですが目覚め方なんて知りませんよ。あ、そうなんじゃ。そうですね、この先まっすぐに行くと屋敷があるはずです。お？僕はそこにちょっと用があるんですが、よかったら一緒に行きませんか？まあこんなところにいても何もないでしょう。うん、行かない。ここで住人に襲われて死んでもいいんですか？あ、行く行く、俺殺されたくない、殺されたくないよ、殺されたくないよ。そうですか、それじゃあ行きましょう。エリスが仲間になった。なんだ、パートナーチェンジが行われたぞ。どっちかって俺はノア君の方が好きだった気がするけどな。ここは忘れ去られた場所。なんかドラ、なんかゼータの伝説とかにありそうな感じの名前の地名やな。すごっ、なんかすごいぞ。なんかすごいな。ここ落ちてったら月光町に行けたりしてさ、おじゃる丸的な余生を過ごすことになるんだろうか。よっしゃ行こう。すごいな、屋敷でかいな、大豪邸やないか。建てるだけでも億単位のお金が使われるんじゃないか。お墓がある、何それ。使用人が一人一人ここで死んだらここに埋葬されるっていう、主がすごい優しいやな。はあ、広いな。めっちゃ広、めっちゃ広い、院長。はあ、ここで舞踏会があってさ、12時に早く帰らなきゃでさ、クラスの靴、落ちて置いていってしまって、でそれでそっから付き合いが始まる的な感じがあるんだろうか。向こうに道が続いているが坂があって通れない。へえ。じゃあ何をしろというのだい、かっこいい。感想がガキである。開かない。あ、そうかそうか、中に入ればいいんじゃ。そうなるわ、正面に回り込んで入り口から入ればなんとか話が進むと思われる。入り口あったかな、あるよな。あったかなっていうか、なかったらおかしいんだ。入った、入ってないんかい。どなたかいらっしゃいますか？あ、所有物やけんな。そりゃノックしてさ、お邪魔しまーすって言って入らんかったらあかんけんな、不法侵入になるけんな。お、ノック変えてきた今。ちゃうんか。誰もいないみたいですね。鍵開いてるし、入ってもいいか。くそ。この館の人、不用心やの。え、勝手に入るのは良くない？何言ってるんですか？あなたの夢でしょ？あ、ここも俺の夢なんか。それに、鍵が開いてるなんて、どうぞ入ってくださいって言ってるようなものじゃないですか。お前、若干犯罪者臭がするぞ、今の発言。犯罪者臭がするぞ、お前。早く行きましょう。躊躇なしかい。おるよ。一人おるよ、館の人。お茶会のお知らせ。おいしいお茶会を用意して待っています。ティーカップは持って屋敷前へ。え？お前誰やねん。え？俺らと同じ同業者かな？なあ。もうすべてが無意味だから、もうやめてしまおうよ。決す。そんなネガティブな発言は僕許しませんよ。イリス君、何を覚えてるんだい君は。消息。やばい、殺し屋的な技を覚えてる。
あ、これも敵人に先制攻撃。愛ってなんだ、愛って。装束って存在を消すのに愛なんか。ヤンデレだな、イリス君は。カラフル、敵全体に攻撃、まれに状態異常にさせる、素晴らしい。使っとこう。レイダ君の攻撃、ファイヤー強ー。かつてここまで大ダメージを与えた者がいるかね。いないよ。どうして僕らは存在しているんでしょうか。哲学だよ。お前哲学好きか。お前結局はこうやって消されてしまうのでね。ほう、消されてしまうっていう、消したん俺らやけどな。消す側がそれ言うていいものなのか、もう忘れちゃおう。なんか曲のタイトルみたいになってるぞ。もう忘れちゃおう、もう忘れちゃおうよ。明日へ持ち越すにはきつすぎるでしょう。なんでこれ。よっしゃ、自作曲を歌ったところで椅子に座ってセーブして、ああ、レイダ君 HP めっちゃ少な、覚えとううちに回復しとこう。タルト、あー、お前じゃない、お前じゃないわ。まあいいけどさ。よっしゃー、というわけで今回はこの辺で、ご視聴ありがとうございました。なんか世界が変わりました。夢、どっちも僕の夢と言っても世界がだいぶ変わりました。皇帝を探索するようになります。というわけで仕上げ。どうやらレイダ君はピアノの天才だったみたいやね。天才だっただけに周りから過度の期待をされて、それが重荷になったって感じやな。まあその気持ちもわかる。俺もネタ勢の天才やけんな。その気持ちわかる。必要以上にチヤホヤされたらたまらん。